脳はグッドをハイライトするために使う。だから脳で終わる会話はない。人間の学習だったらこういうカーブを書きたいじゃない。こんなんありえない。分かったか分からない、どっちかです。一番まずいのは教えたでしょ、何ページにこうやれば犬は座れるようになると書いてあるの。なんで君はできないの。迷惑ですよね、犬からしたら。だって俺はその本に書いてある犬じゃないもんって言うかもしれない。だったら一番に聞くべきは聞いて。はい、おいで。グードでこれをやると